コーヒーとミルクを使って流れを観察してみます。用意しましたのはアイスコーヒー。それが入っている入れ物はアイスコーヒーの紙パックを半分に切ったものです。それを利用しています。流れを観察するためにミルクを用意しました。ミルクをお皿に入れてあります。で、カードを使ってそのミルクを水面に入れてみます。ではミルクを入れてってみましょう。カードを持ちましてミルクをつけてみます。そしてそれを水面に持っていって線ができるように入れてってみましょう。何箇所かこのようにミルクを入れていきます。流れを観察するために用意したのはカードです。幅2センチぐらいに切ってあります。これをコーヒーの中で動かしてみましょう。はい、この時の流れの様子をもう少し詳しく観察してみることにします。後ろに渦ができたのがわかるでしょうか。後ろに渦ができたのが分かりますでしょうか。